達也、お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうも。いやうまいですね。ちょっと想像したよりもうまかったですね。本当正直なところ。本当ですか。すごいですね。10億本ってね。本当にたった2年で。2年で。はい、あ、そう。すごい。はい。そうなんです。本麒麟は僕の想像以上にうまくて、2年で10億本突破するっていうのは、これちょっと驚きだったんですけどね。まあ、納得できます。ちゃんとグラスについてから飲むのが本当にうまいんで、どうしようもない時はしょうがないんですけど、私は必ずグラスについて、何のグラスでもいいです。まず、これぐらい、こう、こうやって飲みたいんですが、これ我慢するんです。結構な泡の量、そうです、そうです、これ上がってきます、ね、上がってきますからね、ぐっとこらえるんですよ。これ期待感が高まるんですよ。まだまだこの辺ぐらいまで。なるほど。これずっとやってますね。これでもビール好きな人は大概やってんじゃないかと思います。まだまだいつもやられてるという。いつもやってます。1杯目は必ずきちっとやりますね。やっぱ泡が美味しいですね。泡とやっぱりこれのバランスですかね。これまだ多すぎるんです。これは2倍ぐらい美味しくなります。これでね、ここからがね、ここから注意深くゆっくりこれやるんですよ。本当はもうちょっとここまで来るまで我慢するんですけど、ちょっとあんまり時間が取っちゃダメな。これでね、ゆっくりこう注いでいくんですよ。それで場合によってはこの上の方の泡が粗いんで、ちょっと盛り上がった時にお箸でピッと取るんですね。泡にもこだわりがある、ね、泡にもこだわり、これこうずっとこう、どうです、おいしそう、おいしそう。これがもうタモリさんがおすすめの1杯目はこれ、必ずこれになります。さすがビール好きの飲み方、これで味は2倍違います2倍違います、せっかくなので、ぜひ本麒麟を飲んでいただければと。あ、そうですか。いやこれコマーシャル撮ってんじゃないですか。美味しいですか。あー、もううまいです。2倍美味しく、2倍美味しいです。させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。いや、お久しぶりです、タモリさん。久しぶりだよ。いやいや、早速なんですけど、これが新しい本麒麟です。前にだってね。お、ご存知ですか。前もんなら何でも知ってるよ。これまでに10億本突破しました。10億本。いや、しかしタモリさんと本麒麟を飲む日が来るとはうまそうだね。いただきます。どうぞどうぞ。うまいね。よかった。いや、うまいよこれ本当。時代が選んだうまさ、10億本突破、本麒麟。大したもんだね。どうもどうも。お願いします。タモリさん入られます。お願いします。こちら取ります。よろしくお願いします。数年ぶりだった。いやいや、もうかれこれ10年ぐらい。10年ぐらい会ってないな。タモリさん、これが新しい本麒麟です。知ってるよ。美味しくなった10億本すごすぎてよく分かんないね。いや、しかしタモリさんと本麒麟を飲む日が来るとは。そうだね両方驚いてる。グイッと行っちゃってください。グイッと行こうか。
うまいね。これうまいよ。どうも。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。タモリさん、これが新しい本麒麟です。売れてんだってね。これまでに10億本突破しました。10億本すごすぎてよくわかんないな。うまいね。時代が選んだうまさ10億本突破本麒麟。